おはようございます。釣り子 TV です。今カツのね、新しいルアーが釣り具屋さんに並んでいたので一つ買ってきてみました。 IK スピンジャークっていうことで、結構ね、小型サイズの、まあ、ジャークって書いてあるぐらいだから、ジャークベイトっていうことでいいのかな。まあね、 3D リアリズムカラーっていうことで、この生めかしいねカラーリングが施されておりますけども、パッケージはこんな感じでオレンジ色で目立つ感じでね並んでいたので、あ、なんか新しいルアーあるなってすぐ分かったんですけども、で裏にはね結構細かい説明書きがあって、じゃあね早速開けていきたいと思いますよ。で価格は一つね1800円。まあね、ちょっとね小さいミノーにしてはまあお高めかな。はい、こんな感じ。はい、こんな感じね。色がね、これ魚の皮貼ってあるんじゃないかなっていうぐらい非常に生めかしい感じのねカラーリングで、でこうリップが薄いね、非常にキレの良さそうな薄いリップが搭載されていて、まあ顔周りもこんな感じでね、なんていうかまあリアルな感じになっております。でカラーがですね、クリムゾンデビルワカサギということで、ただのねワカサギカラーじゃなくてクリムゾンデビルってね書いてありますね。でサイズがこれで 6.5cm で、ウェイトが 4.2g だよということで、このね腹折れで背中もオレンジだね。これね結構遠くにあっても見つけやすそうな感じで、で結構この後ろがねすごい細く絞り込まれていて、でイメージなんかね、愛がねすごい小さいね、小型のね、うん、動きのキレをよく出すためなのか、あイメージよりねなんか小型のね愛が装着されております。もう繊細な、なんというかね渓流ルアーかなっていうような感じのすごいね繊細な作りになっております。で IK スピンジャークってね、背中にはこうキラリンと書いてあって、まあねちょっとね早速今ちょうどこういうのが効く時期なんで、釣り場にね持って行って投げてみたいななんていうふうに思うんですけども、スピンジャークっていうことなんでスピニングでの使用がいいのかな。まあね裏にねちょっと説明書きが書いてあるんで見ていきます。2019年3月、デビュー直前に JB トーナメントで使用した2人がいきなり表彰台を獲得するなど、遊び心を一切排除し極限のプレッシャーの中で最強の聴覚能力を発揮するために開発された漁具プラグ、それが IK スピンジャークです。従来のダイビング型シャットとも、トゥイッチ型ミノーとも一線を画す真のフィネスジャークベイト。 4g 強のウェイトにもかかわらず逆風に負けないクラス最長不倒の弾丸のようなまっすぐでブレない遠投性能、そして平行スイム姿勢で急激に潜らずなだらかな水平レンジを長くキープすることでバスの目線の上で就業効果を発揮、大型回遊バスの食い上げを誘う小さなボディに似合わぬパワーのあるジャークベイトです。またミノー型リップとは違った角度のショートビルを採用することで心地よい巻き感を実現、ただ巻きや早巻きなどの直線高速リトリーブでバスに見切られずフィッシュイーターのバイトトリガーを引く性能を合わせ持ちますということで、推奨のタックルがですね3から6ポンドほどのフロロカーボンライン、スピニングロッドで L からミディアムライトアクション、もしくは5から7ポンドのフロロラインのベイトフィネスでも使用が可能ですというようなことが後ろにこうせっせっと書いてあります。結構この手のねミノーってね最近一気に増えてきましてね、まあもちろん前からあるジャンルではあるんですけども、アシュラシリーズもね一番小さなサイズが出て、でレイドジャパンなんかからも出て、メガバスからもねいろいろ出てますよね。でティムコなんかもね結構、あ、まあ、もちろんデュエルなんかもね、それぞれのメーカーでここら辺のね小型でベイトフィネスで投げれるミノーをねいろんなのが出てきてますんでね、で好きなジャンルではあるので出たらとりあえず買ってみてしまうんですけども、 IK スピンジャークどうかなということで、まだね今年ね
買って、まあ、投げてはいるんですけど、レベルシャッドの、ね、スプリントとかもね、釣れていないので、あそこら辺とあとはここら辺とかね、あとはドゥルガとかね、まあ、そういったところをいろいろと投げてみて、自分なりのね使いどころとか分かってきたら、また、動画で解説していければななんていうふうに思うんですけども、こいつのポイントはこの裏に書いてあるところで見ると、水平姿勢ねを結構キープする、で、なだらかなバンクの上をこうタラララララ水平姿勢で、キープしてくれるっていうことで、結構ね、あそこいいんじゃないかななんていうねイメージはねあるんですよ。まあ何にしてもこんな感じのリアルカラーですからね、見えバスなんかいても放り込んでみたいななんて思いますし、今勝ならではの多分これローリングのすごい明滅のアクションなんじゃないかなっていうことで、で針もねフッ素コートのいい感じのね、でそこまで細軸じゃない感じの針がですね、最初から標準装備でついているので、まあパッケージから開けてね、もうそのまんま一軍登録な感じなんじゃないかなって。春先とかだとね、ちょっと細軸の針に変えようとか、よりピンシャンのやつに変えてみようとかね、いろいろ調整したりするかと思うんですけども、まあ今もねちょっと刺さったけども、最初からいい感じの針に乗っけてくれてますんでね、1800円ぐらいしましたんでね、それでなんだこの針っていうのもねちょっと寂しいので、あいいんじゃないかななんていうふうに思うんですけども、まあ何にしてもですね、釣り場に持って行ってスピニングで投げてみたり、あとはベイトフィネスも可だよなんて書いてあるので、軽かったコンクエスト BFS ね、あれ最近使っていなかったんですけども、まあDC200 も使ってるんでね、それと一緒にカルコン兄弟みたいな感じで動画で、投げていければななんていう風に計画しております。というわけで本日の釣り子 TV は、今勝の新しいね、ミノー IK スピンジャーク、これを買ってきてみたいって、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。はい、 IK ジャーク来ましたよ。